はいどうもラブリーサッコです。今日も、ビオスリー実況していきたいと思います。まだ実況始めたばかりなんで、あんまりうまくないと思いますけども、最後まで見てくれたら、サッコは嬉しいです。じゃあクダ使って、ニュークターンだ。苦手なんだよな。あ、マネキンさんに引っかかっちゃったよ。これあそこ取られたらきついんだよね。お兄ちゃんが言ってた赤い車と青い車取らないやつはもうニュークタウンとか選ぶなって。バカじゃねえのって言ってた。なんでそんな当てても死なないの、あのバッタのお兄ちゃん、緑のお兄ちゃん。さてお兄ちゃん左が来てる。これやばい、これやばいよ。お兄ちゃんたちの建物に入ってって、これやばい。くそー、最初の一人をすぐ仕留めれたら違ったのに。このお兄ちゃん一目散に逃げてくけど、これやばいです、これやばいです。悔しいな。あ、そうだ、なんかやっぱりね、いろんなお兄ちゃんがね、サッコのことをね、声が気持ち悪いとかってね言うんだけど、なんでかな、結構可愛い声してると思ってるんだけど。え、レイス味方だよね、これ味方だよね。味方さん、味方さん、痛いし邪魔だし。サクコの場所を取らないで。ここいる、いる、来る。あれ、もう一人のお兄ちゃんは。はい、バカ、もう本当になんか脳みそ足りないようなお兄ちゃんばっかで、どうしちゃったんだろう BO3 プレイヤー。これ弾が22発だからな、これください。逆だよお兄ちゃん、 UAV 出して教えてあげる。で、ここにいるの、絶対いるの。来る、来てよ、出てきてよお兄ちゃん。お兄ちゃんそのタイミングがまずいよ。ヘイター出します。もうなんかお兄ちゃんしょうもないな。味方のお兄ちゃんが強いからすごいやりやすい。味方か、あれ、こんな試合でいいのかな。忙しいよ、忙しくて喋れないよ。でもこれ見てもらったら分かると思うけど、そこら辺のしょうもないお兄ちゃんたちよりはサクコの方が強いでしょ。ラップス回しすぎじゃないお兄ちゃん、これやばい。ゴルゴンですごい抜いてきてる。また出ちゃうよ、また出ちゃうよ。ヘイターいっぱい。え、もうこのお兄ちゃんたち、ちょっとどいて、本当に、ああ、いやもうマジないんだけど。え、ありえないでしょ、負けたからって回線抜くお兄ちゃんとか。クソ包茎男じゃない。え、無理無理無理、きっしょ、誰抜いたの。
え、抜くのはお前マスだけにしろって、マス書くぐらいにしとけって。回線抜くとかお前らないから。はぁ、え、マジしょうもないんだけど、 BO3 やってる男きっしょ、そりゃモテんわ、マジファック。じゃあね。